よいしょ。おセレッソ大阪は来年から夏のキャンプを行う東川町と協定を結び交流を深めています。今日は元日本代表でセレッソ大阪の森島博明会長が訪れ、地元の子どもたちと春に田植えした稲を収穫しました。交流もたくさんさせていただいているので、よりいよいよ始まるなっていうね。森島会長は子どもたちと塩むすびを頬張り、食欲の秋を楽しみました。